皆さんこんにちは、市民リポーターの北村です。米原市の選挙の投票所が変わるということで、本日は選挙管理委員会事務局の香坂さんにその内容についてお伺いしたいと思います。本日はよろしくお願いします。よろしくお願いします。早速ですが、投票所が変わるということですが、どのように変わるのか教えていただけますか？はい。これまで市内に投票日当日の投票所は45箇所ありましたが、施設によってはバリアフリーに対応していない、駐車場が狭いなどの課題がありました。また、期日前投票者数の増加や人口減少などの選挙を取り巻く環境も大きく変化しています。これらの課題を解消するため、次の3つの改善を行います。1つ目は共通投票所の導入。2つ目は投票日当日の移動支援。3つ目は期日前投票所の充実です。まず1つ目として、市内の当日投票所を16箇所とし、すべて共通投票所とします。共通投票所は、受付システム等の整備が可能で、バリアフリー対応など季節課題も解消できる市役所や学校体育館などの公共施設とします。共通投票所とはどのようなものでしょうか？これまでは投票日当日は決められた投票所でしか投票できませんでしたが、共通投票所は市内のどの投票所でも投票できます。買い物や外出途中なので皆様が立ち寄りやすい投票所で投票できますので、ご都合の良い投票所をご利用いただくことができます。また共通投票所の導入と合わせて投票受付をデジタル化しますので、受付時の名簿照合がスピーディーになります。それは便利ですね。ただ今までの投票所と比べて遠くなる方にとっては投票所までの交通手段等に不安がある方もおられると思いますが、何か対策はありますか？はい。そこで今回の改善点の2つ目として、投票日当日の移動支援を実施します。投票日当日、交通手段がなく移動が困難な方に、市で運行している乗り合いタクシーマイちゃん号を投票用マイちゃん号として投票所までの移動支援を実施します。投票用マイちゃん号は最寄りの停留所から最寄りの投票所までの往復を無料で利用していただけます。具体的な利用方法などは後日お知らせさせていただきます。なるほど。投票日当日の移動支援としてマイちゃん号を活用されるんですね。ところで香坂さん、仕事などで投票日当日に投票に行けない場合はどうしたらよいのでしょうか？その場合、期日前投票を利用いただけます。期日前投票とは、仕事やレジャー、観光総裁などで投票日に投票に行けない方が投票日前に投票することができる制度です。米原市では市役所本庁舎、三島支所、各市民自治センターなどで期日前投票を実施しています。なるほど。投票日前でも投票ができるんですね。そういえば先ほど期日前投票される方が増えてるとおっしゃってましたが、期日前投票所も何か変わるのでしょうか？はい、ご覧の通り期日前投票をする人は増加傾向にあり、直近で執行された令和5年4月9日の滋賀県議会議員一般選挙では、投票者のうち 36.01% の人が期日前投票を行われました。以上のことから、期日前投票者率が増加しているという有権者の動向を踏まえ、今回の改善点の3つ目として、期日前投票所のさらなる充実を図ります。従来の期日前投票所のほか、商業施設や投票所からの距離や有権者数の要件に応じた地域にバスを利用した移動期日前投票所を設置します。移動期日前投票所とは、投票機会拡充を目的にバス内に投票箱や記載台を設置して
巡回する投票所で県内初の試みとなります。なお期日前投票所もどの投票所でも投票できます。なるほど、忙しい日常の中で買い物ついでに投票ができるのは非常に便利ですね。ではこうした3つの改善はいつから行われるのですか？令和7年2月16日執行予定の市長選挙および市議会議員補欠選挙からの実施を予定しています。米原市選挙管理委員会では有権者の皆様がより投票しやすい環境を整備し投票率の向上を図るため、今後も課題や問題点の分析解消に向けた検討をしていきますので、ご理解をお願いします。また政治や選挙に対する関心を高め、選挙の大切さを発信する啓発活動を行う米原市明るい選挙推進サポーターを募集しています。主な活動内容は、選挙の際に街頭啓発へ参加することや投票の立会人として従事することです。応募資格は、選挙に関する啓発活動や選挙事務に関心のある18歳以上の人などです。こちらの QR コードからご応募いただけます。これからの米原市を担う若い人や新しいことにチャレンジしたい人など、ぜひぜひご応募ください。米原市の今後の投票環境についてよくわかりました。香坂さん、今日はありがとうございました。ありがとうございました。